表示と点灯のみです。閉まっております。もう一度お願いします。レバーは切りにしてあります。もう一度お願いします。レバー切りですか？レバー前進了解しました。ただいまから安全確認お願いします。車両点検行います。はい、その通りです。もう一度お願いします。運転は再開しないということですか？運転再開しない、了解しました。ただいまの情報によりますと、竹村米津道一貫におきまして、停電が発生いたしました。その点につきまして、お知らせとなります。
か。長らくお待たせをいたしました。安全が確認されましたので、運転を再開いたします。この先、速度を落として運転することと思いますが、こちらはこれが、ご自分のところからインフォメーションをお答えいたします。本日は停電の影響により電車を車椅子ご迷惑をおかけいたします。The next stop is Toyotashi.